こんにちは、相島翔子、元井じまちゃんす。最近セミの声をよく聞くっす。夏の風物詩っすよね。一時全然聞かなくなったんで心配してたんすよ。昔はうるさいって思ってたのに。改めてごめんなさいっす。もう8月が終わるっすね。皆さんはどこか出かけましたか？花火大会、夏祭り、自分と社長っすか？どこにも行けてない